鮮やかな赤い着物をまとい、こちらに背を向けた女性がしなやかな立ち姿でこちらを振り返る。明治から昭和初めにかけて、世に数多くの美人画を送り出した画家、竹久夢二の代表作、竜田姫です。明治17年、岡山県奥郡、現在の瀬戸内市奥町に生を受けた竹久夢二は、18歳で上京後、東京を主な活動拠点として創作活動を行いました。夢二といえば、独特のタッチから描かれる大正ロマンあふれる美人画が有名ですが、その他の分野でも卓越した才を誇りました。詩人としても多くの優秀な作品を残した夢二。待てど暮らせど来ぬ人を、酔い待ち草のやるせなさ、今宵は月も出ぬそうな、一晩花を咲かせて枯れてしまう儚い酔い待ち草に、自らの実らぬ恋への思いを重ねた詩です。美人画だけでなく、本の挿絵などイラストなども多く手がけた夢二。夢二生誕100年を記念して開館した夢二郷土美術館には、夢二が残した多くの作品が展示されています。館内には彼がデザインした本、楽譜の表紙なども展示され、多彩な才能が生み出した作品の数々を堪能できます。夢二の生家隣には、彼の生誕95年を記念して彼自身が設計した東京のアトリエ少年山荘が復元されており、生前の写真などが多数展示され、在し日の夢二を偲ぶことができます。みずみずしい感性から生み出された、人々を魅了するあまたの作品を送り出した竹久夢二。彼のふるさと岡山で彼の創作の源を探ってみてはいかがですか？